皆さんこんにちは、キスケです。本日はフェスティバルからドラゴンボールレジェンズを始めた人、最近始めたばっかりの人、結構レジェンズは遊んでるけど PVP で使うようなテクニックはあまり知らないよっていう初心者向けの動画を作っていこうと思います。目次があるのでまずそちらをご覧ください。こちら。その1、168時間ガシャを回そう。その2、キャラクターの育成。その3、スタートダッシュキャラを獲得&無料キャラの獲得。その4、新ガシャを回す。その5、ストーリーを遊ぼう。その6、毎日のルーティーン。その7、パーティー編成のコツ。その8、フラグメント強化。その9、PVP で使えるテクニック。この全てを押さえておけばドラゴンボールレジェンズはざっくりとですけど楽しめると思います。なので一つ一つちょっとね、ざっくりではあるんですけど、説明してこれでレジェンズマスターになろうということですよね。はい。それでは早速目次の1、168時間ガシャについて説明していこうと思います。168時間限定スタートダッシュガシャ、初心者でも一気に強くなるチャンスということで、こちらはゲーム開始から168時間限定のリミテッドキャラクターが1体確定の10連ガシャと、なっております。ただ、こちらのガシャに関しては僕168時間以上経ってるのであまり仕様分かってないっていうところがあるんですけど、今から始めれば強いリミテッドっていうキャラクターが1体確定の状態で始めることができるっていう、これはね結構お得だと思います。で、おすすめなのがベジットブルーですね。ベジットブルーだと今新しくフェスティバル開催してるんですけど、フェスティバルのキャラクターとわりかし相性のいい、キャラクターにはなってるので、リセマラできるのであればベジットブルーを狙うっていうのがわりかしいいのかなとは思います。ただもちろん、好きなキャラクター、例えば身勝手が好きだとか魔人ベジータが好き、親子ご飯が好きっていう人は、全然そっちを狙ってリセマラしていくっていうのも悪くないんじゃないかなと思います。とにかく、自分の目当てのキャラクターが出るまで、可能であれば、リセマラしていくっていうのが、定石になってくるのかなと思います。それではキャラクター育成について説明していこうと思います。せっかくね168時間ガシャで手に入れたキャラクターも育成しないとあまり使えるものではないということで、今現状1キャラクターのレベルマックスが5000なんですよね。早急にレベル5000にしようということで、まずイベント強化で、この銀色ですね、ボーナスバトルの超 EXP、これを育成していないキャラクターで回ることでどんどん経験値が足されていってレベルが上がっていくっていう仕組みです。もしくは、メニューを開いて修行、左上にありますね、ここで、アイテムは必要になるんですけど、勝手にキャラクターが育成されていくということで、この辺も有効活用すれば簡単にレベル5000に到達すると思います。そしてキャラクターにはソウルブーストっていう概念があるんですよね。例えば、キャラクター欄を開いて右下ソウルブーストってありますよね。はい。これ全部マックスにすると 700% になるんですけど、どうやって上げるのかと。解放済みですね、このブーストを解放するにはアイテムのソウル、この辺が必要になってきます。なのでこの辺をイベントの強化欄、イベントの強化、育成したいキャラクターの色、例えばベジットブルーであれば青色のソウルを、この辺のミッションを攻略して獲得してソウルブーストを開いていくっていう形になります。ただ最優先はレベル5000にすることなんで、とりあえずはこの銀のボーナスバトルを回したり、メニュー開いて修行、ここで勝手に育成してくれるんでこの辺を使ってレベル5000にしましょうっていう
お話です。スタートダッシュキャラの獲得&無料キャラの獲得を説明していこうと思います。まずお知らせ開いてもらうと、無料で獲得できるキャラクターがざっと説明されてる欄があります。例えば下の方にざーっといくと、まずこちらですね。始めようぜレジェンズ開催ということで、ここにイベントの遊び方がずらっと並んでるんで、それまず読んで、キャラクターを6体獲得できます無料で。これはね結構おすすめなんでやった方がいいですね。で個人的なおすすめは、サイヤ人もしくは劇場版、このどっちかが個人的にはおすすめなんですが、もちろん好きなの選んで遊んでいくっていうのが多分一番モチベーションになると思うんで、その辺はお任せします。そしてもう一つの無料キャラ、イベント開いておすすめ、これですね。激戦超サイヤ人ロゼ悟空ブラック。この悟空ブラックに関しては無料キャラなんですけど、ほんまに強いんですよね。なので最近のガシャとかその168時間ガシャで手に入れたキャラクターともわりかし相性がいいので、このキャラクターはコインを獲得して交換所ってありますよね。交換所行って、星を増やしていくっていう形になります。この辺の無料キャラクターは無料なんで、その名の通り獲得し得なんで、ぜひとも獲得しておきましょうというお話でした。ざっと目次の1から3あたりまで説明したとは思うんですけど、ここまで来ると多分ね、右上の時の結晶っていうガシャを回すためのアイテムが、そこそこ集まってると思います。なのでこのタイミングで、新キャラクターレジェンズフェスティバルの大目玉のキャラクターが入っているガシャ2種類あります。ホープソードトランクスか、ブルー悟空&ブルーベジータのガシャ、これはね正直どっち引いても美味しいと思います。両方強いです。なので自分の好きな方を引いて、モチベーションを高めていくっていうのがいいんじゃないかなって思います。なので、集めた石はフェスティバルのこのどっちかのガシャに使っていくっていうのが一番今ではお得なんで、集めた石をこっちにぶっぱしていく、ぶっ込んでいく、この辺がおすすめになっております。ストーリーを遊ぼうということで、タイトル画面のストーリーを押していただくとざっとストーリーが出てきます。このドラゴンボールレジェンズっていうゲームは PVP はクソやけどストーリーはめちゃくちゃ面白いっていうことでも有名なんで、パート今11まで出てるんですけど、パート1とかパート2とかはわりかしそんなに育成していなくても、サクッとクリアできるしストーリーも楽しめるんで、この辺を楽しんで時の結晶を集めて新ガシャを引いていくっていう、その辺のループができてるんで、まず初心者は、ストーリーを遊んで石を貯めるっていうのもいいんじゃないかなって思います。毎日のルーティーンということでメニューを開いてミッションを開きます。するとデイリーミッションっていうのが毎日開催されるんですよね。15時リセットです。だからそれまでにこのデイリーミッションを全てクリアして、時の結晶やらスキップチケットやらスタミナやら、この辺を獲得しようっていうお話ですね。で、週末土曜日曜月曜、この3日間に関してはこの一番上の一番左のアイテムわかりますかね。青い W で書いてるメダル、ウィークエンドメダルっていうんですけど、この辺のアイテムを獲得できるんで、ぜひとも全部クリアするべき、ミッションだと思います。で特に難しくなくて、オラと一致やってみっかっていうイベントがあるんで、それを1回クリアする。ボーナスバトルっていうのは先ほど説明した育成に必要なソウルであったりとかお金、キャラクター育成のための経験値稼ぎのボーナスバトルであったりとか、あの辺を1回クリアするだけで大丈夫です。で冒険に1回出発しようということなんですけど、
メニュー開いて冒険っていう欄がありますよね。これを押してもらうと、はい、冒険スロットに冒険書を差し込むことができます。この辺のアイテムを使って冒険に出発すると。それだけでミッションがクリアできると。で、エネルギーを5消費しよう。もうこれは何でもいいと思います。先ほど言った、5と10ですね。エネルギー5消費しようとエネルギー10消費しよう。これに関してはボーナスバトルとか、オラと一丁やってみっかとか、冒険書を集めるためのミッションであったりとか、その辺クリアするだけで、エネルギーは10ほど消費するんで、これは簡単に、消費されると思います。そしてレイドか超時空決闘か PVP を1回プレイしよう。これが一番ね、多分ハードルが高いんじゃないかなと思うんですが、超時圏共闘のこれ難易度別に分かれてるんですよね。だから初級あたりであれば相手のレベルも2500なんで結構簡単に、クリアできると思います。なので初心者の方は、初級あたりをクリアしてデイリーミッションを全てこなして時の結晶やら美味しいアイテムを獲得しようという、そういう感じです。これは毎日のルーティンに入ると思います。パーティー編成のコツということでやっていくんですけど、初心者の方とか、今から始める方、初心者ですよね。そういう方はパーティー組むの結構難しいと思います。最初に関しては強いパーティーを組むっていうよりかは、パーティーを組むっていうことはこういうことなんだっていうのを分かった方がいいと思うんで、その辺を説明していこうかなと思います。まずフィルタ開いてキャラクタータグを選んでいただくとずらっと出てくるんですよね。サイヤ人であったり混血サイヤ人、スーパーサイヤ人、ナメック星人、人造人間とか、この辺を適当に押していただいて、サイヤ人やったらサイヤ人押しましょうか。多分サイヤ人持ってる人が多いと思うんでね。するとサイヤ人で自分が持っているキャラクターがこうやってずらっと出てきます。ずらっと出てきますよね。そしたらもうサイヤ人ってくくってるんで、適当にこうやってポチポチポチって押せばこれでサイヤ人パーティーの完成です。はい、これでいいと思います、初心者の方は。で、欲を言うならいろんな色を入れた方がいいと思います。例えば今適当に押したこのパーティーだと緑が3体いますよね。これだとちょっとバランスが悪いんで、緑ちょっと多いなっていうことで緑を外して、このパーティーの中にいない黄色、これで5色揃えましたよね。で、あと1体は何でもいいと思います。適当にポチッと押していただくと、これで5色揃ったプラスサイヤ人というくくりでくくわれたパーティーが完成すると。これで初心者の方は大丈夫だと思います。フラグメントの強化ということで、キャラクターには3つまでフラグメントがつけることできます。ソウルブーストしていないと、こちらですね、ソウルブーストマックス 700% にしていないと3つつけれないんですけど、多分最初はね1個とか2個とかしかつけれないと思う。ただこのフラグメントに関してはつけた方がめちゃくちゃ得です。つけない理由がないぐらいなんで、しっかりとつけておきましょう。で、キャラクターの下に Z プラスであったりとか Z とか書いてありますよね。これがフラグメントになるんですけど、このパーティー編成の画面に行ってフラグメントすると、こうやって自分が持ってるフラグメントがずらっと出ると思います。で、これ D のフラグメントでもスロット1必殺ダメージが 7.55% 上がりますよね。なので最初は分からないと思うんですけど、そのキャラクターにつけれるフラグメントを適当につけるっていうだけでも恩恵は受けれると思うんで、とにかくつけましょうと、いう形ですね。で、強化したい場合はここに強化って書いてますよね。この強化を押していただいて、例えばこのフラグメントを許さないっていうフラグメントを強化したいっていう場合は、25000ゼニーと、ソウル8、ソウル3、ソウル2、このアイテムが必要になってくると。これで強化をしていただくと強化されると。強化はね、できるだけしておいた方がいいと思います。合計3回まで
強化できるんで、とりあえず強化がわからない、強化するようなアイテムとかゼニーがないっていう人は強化せずとも、D のフラグメントでも E のフラグメントでもとりあえずキャラクターにつけるっていうのが結構大事になってくるんで、とりあえずはつけるとりあえずはキャラクターにつける、これが結構大事になってくると思います。はい、皆さんお疲れ様でした。ということで本日は初心者向けに、動画を撮影してみたんですけど、いかがだったでしょうか。今回紹介した項目をざっくりと数個でもいいと思います。何個かこなして、レジェンズの楽しさに気づいていく。でレジェンズの楽しさって人それぞれだと思ってて、ストーリーを楽しむであったりとか、好きなキャラクターを動かしたいであったりとか、 PVP で勝ちたいっていう様々な楽しみ方があると思うんで、自分で楽しめる項目を見つけて、とりあえず毎日のルーティンをやってみようとか、今日はちょっとストーリー 2,3 個クリアしてみようかなとか、そういう形でいいと思うんで、レジェンズ始めるんやったらわりかし今が得だと思うんでね、始めようか悩んでる方は今から始めてみる。ダウンロードするだけやったら無料なんでね、時間は解けるけど、なので、とりあえずダウンロードして遊んでみる。で長く続けていきたいなって思ってから課金したりとか、そういう形で遊ぶっていうのもいいんじゃないかなと思います。そうすればドラゴンボールレジェンズの沼にズブズブと溶け込んでいけると思うんで、もう僕はね抜け出せないところまで来ちゃいましたよみんなでドラゴンボールレジェンズの沼にはまろうということで、よければチャンネル登録と高評価ぜひともよろしくお願いいたします。 Twitter のリンク概要欄に貼ってるんで、よければフォローもお願いいたします。それでは良きドラゴンボールライフを。バイバイ。